様、まもなく進行方向を向かって左側、北見駅の下りホームにて、北見乗務所の係員が皆様を呼び寄せさせていただきます。進行方向を向かって左側でございます。北見駅下りホームに、北見乗務所の乗務員が皆様を呼び寄せさせていただきます。それでは道路マンカーは成城学園前駅を後にして、これより金木田駅へと運転を進めてまいります。なお成城学園前駅で乗務員は北見乗務所の乗務員から大野乗務所の乗務員に交代をいたしました。この先の区間につきましては、運転士水島、和歌山、車掌成沢、高谷が皆様をご案内させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。道路マスカーはこの先向こうが丘遊園駅で一旦停車をいたします。ご案内いたします。成城学園前を折り返してきまして、朝ご案内の通り乗務員が変わっております。現在、乗務しておりますのは、先ほどご案内がありました通り大野乗務所の乗務員でございます。現在運転しているのは和歌山、もう1名運転士が水島、車掌が2名ですね、成沢、高谷でございます。皆さん名前を覚えて帰ってください。4名乗務しておりますので、よろしくお願いいたします。
今日はですね、1日 VSC 走っておりますが、小田急電鉄の中で乗務員が所属するエリアが4つございまして、北見、大野、海老名、足柄と、まあ、大きく4つございますので、今日だんだん西に向かって乗務交代をしてまいりますので、ご承知おきください。皆様、からひなまではこのまま大野乗務所の乗務員がご案内をいたします。ただいま向ヶ丘遊園駅に停車をしております。向ヶ丘遊園駅は11時9分頃の発車を見込んでおります。あと5分ほど停車をいたしますのでお待ちくださいませ。皆様改めまして、本日はご利用くださいましてありがとうございます。ただいま10号車の車掌室よりご案内をしております。私は大野乗務所主任車掌の有沢と申します。皆様とはこの先、からひなまでの少し短い間でのお付き合いとなりますが、どうぞよろしくお願いいたします。さて、こうしてマイクを取ってはみたものの、どんなことを話せばいいのか分かりませんので、先輩方、助け舟を出していただければと思います。先輩方、誰かに助け舟をお願いします。成沢さん緊張してますか？成沢さん、運転車両部の新井です。そうですね、やっぱりラストランですので、VSA の輪脚何回か私担当させていただいてるんですけども、ちょっとそれとは比にならないぐらい私緊張してます。この最終乗務員ですので、緊張感、その緊張はすごくいい方向に作用すると思いますので、ぜひ成沢さんも楽しんで帰ってくださいね。そうですね、緊張もしつつ楽しみたいと思ってますので、よろしくお願いいたします。もう間もなく発車ですか？発車は、9分10秒ですので、あと2分ほどですね。成沢さんは VSE 定期列車は乗務経験ありますか？そうですね、私は2019年の4月から特急乗務員になりましたので、約4年間だけですが、定期運行に携わらせていただきました。なんかその時の率直な感想とか思い出とか何かあったりしますか？思い出、そうですね、まあ、やっぱりまず担当しても、まあ、良かったというか、こう、まあ、この車両の話になってしまうんですけども、とにかく揺れない車両ですので、車内巡回がすごくしやすかったなっていうのが印象に残っております。ありがとうございます。そのしやすいということはですね、逆にしにくい車両があったからこそしやすいと思うのであって、
じゃあ、そのしにくい車両は何でしたかなんて野暮な質問はやめておきますので、ぜひ5番2の素晴らしさだけですね、味わって皆さんに帰っていただきたいと思っておりますので、成沢さん的には、その乗り心地の良さを皆さんに味わっていただきたいということで、そんな感じでよろしいでしょうか。そうですね、もしその、どれが良くなかったとか知りたい方は、私がお近くを通りました際にお声掛けいただければ、そういう話なんかもちょっとできたりするのかなと思いますので、よろしくお願いします。成沢さん、ありがとうございます。まもなく発車ですので、準備をお願いします。成沢さん、あれですね、そうすると、乗り心地悪いと思っているのが聞きたければですね、直接お声掛けくださいということでございました。よくあるあるで乗り心地の悪いとか、あと運転士にはですね、どの車両が運転しやすいですかって質問はよく来ますけども、あくまで個人差がございますので、注意注釈として、見えない注釈を皆様にお伝えしておきます。あくまで感想は、個人差があります。よろしくお願いいたします。車両は間もなく発車いたしますので、お気をつけください。ご案内をいたします。まもなくですね、発車をいたしますが、これから最終的なゴミの回収に伺いたいと思います。これから先ですね、係の者が車内に伺いますので、お手元ゴミが出ましたらば、お知らせください。なおこれ最後の回収になりますので、それ以降に出ました、ゴミにつきましては恐れ入りますが、お持ち帰りいただきますようご協力をお願いします。ペットボトルですね。玄関ペットボトル。
はい。で、カフェトボトル開けますと。まもなく発車いたします。ご注意ください。
乗り換えて、あの結構覚えてもないんだけど、まあ今いろいろありますけどね、そうなんですよ。新百合ヶ丘駅を後にし、現在多摩線内を走行しております。現在各駅停車のすぐ後ろを走行しているため、金木台駅まではしばらくこの速度での運転となります。各駅に VAG お見送りのお客様がいらっしゃいますので、ぜひお手を繰り返してあげてください。金木台駅には11時33分頃の到着を見込んでおります。残りわずかのお時間です。ぜひお楽しみくださいませ。電車多摩線をゆっくり走行しております。多摩線走るのもこれが最後というところでございまして、いろんな方が手を振っていただいておりますが、皆さん VSE 走行しているうちに金木台到着まであと10分足らずとなってきております。最後の VSE を楽しみいただいておりますでしょうか。それですね、最後は小田急電鉄観光事業開発部より観光事業開発部の曽我よりですね、ご挨拶をさせていただきます。ツアーの金木台でのご案内含めてご挨拶をさせていただきます。なお鉄道ツアーご参加の方はおなじみの曽我でございますが、元乗務員でございます。車掌を経験しておりまして、車掌の管理職も経験しております。今喋っている運転士ログの私新井でございますが、私も若かりし頃大変お世話になった方でございます。最後の短観の思いを込めて小田急電鉄曽我よりですね、ご挨拶をさせていただきます。なお金木台のご案内もございますので、ご承知ください。皆様本日は、VSE のラストランツアー、ご参加いただきましてありがとうございました。今ご紹介いただきました小田急電鉄観光事業開発部の曽我と申します。普段皆様にはですね、ツアーのことツアーにご参加いただいて、もうすっかり顔なじみにはなっておりますけども、改めて御礼を申し上げたいと思います。私事になりますが、私は1990年平成2年に小田急電鉄に入社しました。当時ですね、走っていました LSE ですとか ISE ですとか、そういったロマンスカーに憧れて乗務員になりたくて小田急に入りました。おかげさまで、その夢も叶いまして、車掌としてですね、ロマンスカーは、USE 3100型から X まで乗務することができました。この5万系 VSE になるんですけども、実は試運転で入ってきた時にですね、海老名車掌区に配属されまして、試運転で一度だけ乗ったことがあります。
この VSE に乗務したのが、あと1席にも1回だけでございます。でその後にですね、北見車掌区の方に移動になりまして、まあ、助役といった立場で、VSE のですね、クルーたちと一緒にお客様が、どうやったらば喜んでいただけるのかといったですね、よくディスカッションをして、皆さんに喜んでいただけるためにはどういったことをしていこうかみたいなことを、考えたのが記憶にあります。何かの変かはわからないんですけども、まあ、小田急電車の方からですね、事例で、今度 VSE が、全部終わった後にイベント列車として、約1年半にわたって運行するので、その業務に携わるようにということで事例をいただきました。最初ですね、右も左もわからなくてどうしたらいいのか、非常に悩みました。で、本当にあの VSE が、皆さんに、可愛がっていただいてるんだなというのが、この1年半ですね、非常にあのよく伝わりまして、あのイベントをやるたびに、皆さんがお越しいただいて本当に笑顔で帰っていただいて楽しかったと言っていただいたときには本当にですね、もう涙が出るぐらい嬉しかったです。今日もですね、いよいよ最後の運動といったところで、いろいろと長い間準備をしてまいりましたけれども、こうして多くのお客様にご乗車いただけて、一緒に皆様がですね、もう笑顔で、いらっしゃると思いますと、本当にこの仕事やっていただいてやってきてよかったなというふうに思っています。まあ、あの小田急電鉄でこういう仕事をさせていただいたことに関して、あの、会社にも感謝ですし、なお本当にですね、一番はこうして、お客様皆様とですね、お会いできて、一緒に飲み会でした、触れ合うことができたというのが一番の宝物でございます。本当にですね、2年間の間いろいろ VSE のイベントに携わらせていただきまして、本当にいろいろなお客様に、お越しいただいていろんな声をかけていただきました。ここでですね、改めて御礼を申し上げたいと思います。本当にありがとうございました。今日最後は泣かないつもりでいたんですけど、ちょっと泣きそうな感じなんですけども、あと2本ありますので頑張っていきたいと思います。それでは続きまして、唐木台駅での出口のご案内をさせていただきます。唐木台駅ではですね、出口左側1番ホームに到着いたします。2号車から9号車の扉が開きます。お忘れ物、落とし物をなさりませんようにご支度をしてお降りください。唐木台駅でのお出口は1つ上のフロア、改札口の右側ですね、11時35分から50分までの間、係の者が立っておりますので、そちらの方からストラップを、お見せいただきお降りいただきますようご協力をお願いいたします。なお引き続き第2コース唐木台駅ご乗車のお客様は、ホームでお待ちいただくこともできます。また買い物等で一度改札口に出られた方につきましては、12時から11時20分までの間通常の改札を行いますので、第2コースのストラップをお越しいただくことでお願いいただきますようお願いいたします。今日たくさんのですね、お物を皆様に、お持ち帰りいただくことになっています。大事なものですので必ずですね、忘れにならないようお願いをしたいと思います。また座席の回転などもしていただきました。座席のシートポケットなどにですね、スマホですとかそういったもの、忘れ物がないかもう一度確かめてください。ぜひね、お忘れ物がないように思い出と一緒にお持ち帰りください。本日は、この VSE ラストラン第1コースの相模オナーズにご乗車くださいましてありがとうございました。もう今日これで最後だよというお客様、また外からですね、 VSE の PC を持っていただければ幸いです。2回目、3回目ご乗車のお客様、引き続きどうぞよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。
水橋に乗ったことがあるんですね。5番型は最後の唐木田駅に到着をいたします。お降りの際お忘れ物をなさいませんよう荷棚や座席下などをお確かめください。お出口は2号車から9号車までの左側です。1号車と10号車の扉は非常用のため開きませんのでご注意ください。本日は VSE ラストランのツアーにご参加いただきましてありがとうございました。そして VSE 5番型2005年より18年間お疲れ様でした。VSE とともにお客様をご案内できたことを誇りに思います。皆さん、今日ご乗車ありがとうございました。お忘れ物ないようにご支度をお願いいたします。